多くの方集まってますね。今日で見納めということもあり、たくさんの方は別れを惜しんでいます。ゆっくりとした足取りで歩くオスのホッキョクグマ北斗。ロシア生まれの23歳で、目の上の黒い模様がチャームポイントです。やっぱ寝顔とかそういう体勢、今こういう体勢とかが可愛い。白いところが好き。見たも全体好き。北斗が丸山動物園にやってきたのは一昨年11月。メスのリラとの繁殖を目的に旭川市の旭山動物園からやってきました。去年2月、リラとの交尾が確認されましたが、残念ながら出産には至りませんでした。寂しいよね。北斗も頑張ったんだけどね。また夢みたいな、ね、うん、いい子を産んでくれれば、あの頑張ってピリカと。お前僕行っても頑張るんだよ。ね、北斗は旭山動物園でメスのピリカとの繁殖に成功しています。明日丸山動物園を後にし、再び旭山動物園でピリカとの繁殖を目指します。北斗バイバイ、バイバイ、元気でね。丸山動物園では北斗は子供を持つことがなかったんですが、この繁殖というのはとっても難しいそうなんです。旭山動物園のホッキョクグマ担当者は繁殖の難しさについて、ホッキョクグマは発情期が1月から3月までと他の動物よりも短く、繁殖のチャンスが少ないそうなんですね。丸山動物園ではメスが叱るべき時に発情してオスを許容して交尾までは行きましたが、出産には至りませんでした。川野さん、難しさがあるようです。ね、なんか、北斗も大変だなと思うんですけど、でもそれ、まあ、ピリカはじゃあ北斗が帰ってきてくれるっていう感じなのかな、ピリカにとっては。そうなんですね、まあ、ピリカにしたらいいことなのかもしれないですけれどもね。旭山動物園の担当者ですが、野生のホッキョクグマや海外から入ってくるホッキョクグマは減っているので、国内で繁殖させることが大切だと話していました。